ショット。こんなとこで釣りしてもいけないから。いや、どうなんでしょう。いや、それほんま僕いつも思ってたんですけど、いてなくはないんでしょうね。うまいことやりゃ釣れるもんは釣れるん。あんなとこいけそうやけどな。いけそう。いけそうですよ、ここ。もうちょっと上流じゃないとあかんとか、そんなことないですかね。えっ、ごっつい肉やな、これね、3本ぐらいするの倍はね、いや、900円ぐらい。 900円この肉こんなでかいのになんか意外と思ったら安いでしょ。やるかい中かでも一見して普通で考えたら、まあ、マスタースイッチって思いがちやけどな。でも、ハイセンス見たってそれも同じか。ね焼いてる焼いてるけど焼いてる運転注意で。月曜、月曜じゃ日曜。いいっすか。野原さんが空腹です。パン今買ったんですよ、ようやくね。この、あと、痛い。全然、僕もれへんな。いてないのいてるんか。入ってるんか。いてない店んとこなんかないやろ。待って。